やす子のポストになぜ、フワちゃんが一人でやったことに、不適切投稿の謝罪文をめぐる議論の全容 A マッソ可能。煽ってはない、トンツカタン森本、止めようとした所属事務所の見解は、タレントのやす子、25が、24時間テレビ47、日本テレビ系チャリティーマラソンを走り抜ける。そんなやす子をめぐり、フワちゃん、30が X、旧ツイッター上で不適切な投稿をしたことで活動休止に。投稿を行ったあの日、何が起きていたのか。なぜその後、事態が悪化しているのか。独占入手、森本の事務所サイドが作成し、テレビ業界を中心に広まりを見せる告発文書ほか。実は、フワちゃんが公開した謝罪文をめぐり、不適切投稿の場にいた芸人らが所属する事務所も交えて議論が大きく紛糾していた。ニュースポストセブンは、A マッソ可能、35の事務所サイドの一人が、フワちゃんのマネージャーに対して激高する録音データも入手している。前後編の後編、前編から読む8月8日の投稿時、フワちゃんは仲の良い先輩芸人の A マッソ可能、トンツカタン森本慎太郎、34と旅行中だった。芸能プロ関係者が当日の様子について明かす。そもそも、きっかけとなったやす子さんの X のポストを最初に見つけたのは可能です。その投稿を見た可能は、この投稿どうなんなどと口にし、フワちゃんに持ちかけた。可能と長年の友人だったフワちゃんは、先輩からの振りに答えなきゃと、例の文章を作って可能に画面を見せたそうです。しかし、フワちゃんが公開した謝罪文には、この二人は本件の投稿については関わっておりませんと、単独で投稿したことを強調する形で書かれている。謝罪文をめぐり、どういった議論が行われたのか。謝罪文の素案はフワちゃんサイドが作成したものでしたが、内容について意見が大きく食い違った。どうやら可能から正確な話を聞けていなかった可能の所属事務所が、可能は騒動に直接関係していないというスタンスを崩さず、謝罪文に当日のいきさつを載せることに難色を示した。最終的に、フワちゃん一人がやったこと、投稿には無関係だったと明記するという結論になり、あのような謝罪文が世に出されることになった、同前。謝罪文を公開した3日後の8月11日、フワちゃんは騒動の責任を取って活動を休止することを発表した。可能と森本は芸能活動を続けているが、可能は騒動について今も沈黙を貫いたままだ。前で、芸能プロ関係者が語る。フワちゃんも可能も、かなり反省している、と仲の良いタレント仲間や裏方から聞いています。結果だけを見れば、あのポスト自体、フワちゃんが考えて打ち込み、投稿したという事実は変わりません。ただ、特に可能はフワちゃんに全ての罪をかぶせてしまったことに多少なりとも罪の意識を持っているようです。可能は投稿を煽ったのか。事務所の回答は、可能の所属事務所に話を聞くと、やす子の投稿を最初に見つけたのが可能であることを認め、フワちゃんにこの投稿どうなんと発言したことについても、確認はしておりますと回答した。また、同社による聞き取り調査では、可能が書き込みを指示したり、投稿を煽ったということはないと確認しておりますと答えた。謝罪文をめぐる衝突については、フワちゃんサイドから送られてきた謝罪文章に、事実と異なる内容があったため、同意できないとお伝えしました。当社の見解としては、X への投稿内容に関して、やす子さんの投稿を見つけたことが、今回の投稿における動機になったとは考えにくいと判断しておりますと見解を示し、最後に、
当方は今は安子さんが24時間マラソンという重責を雑音に惑わされず全うされることを応援したいと思いますとコメントした。一方、フワちゃんは、大変申し訳ございませんが、こちらからの回答は控えさせていただきます。マネージャー、と回答。また、不適切投稿が行われた際の森本の言動について、森本の所属事務所はその件、二人を止めようとしたことに関しては事実と聞いておりますと答えた。ある中堅芸人はこう語った。今回の場合、安子が騒動自体をすでに許しているとはいえ、芸人の間でもフワちゃん一人に責任を負わせて終わり、という認識では本質的な問題を見落としてしまっているというような意見の人が多い。たった一つの SNS 上の投稿で炎上し、タレント生命を危うくするケースが最近では特に増えている。そうした中、悪ふざけとはいえ、思慮に欠けた言動を取ったことについて真摯に反省し、再スタートしてほしい。背負う代償はあまりにも大きくなってしまった。前編から読む。